台の上に乗っています。と思ったらベッドの上に来ました。あくびが映っちゃったみたいですね。ウィンドウクーラーの上に乗りました。いろいろと移動していいですね。さてどこもはこの中かな。顔だけ見えますね。しかしこの状態はみ出てますね。ちょっと位置をずらして調整したいのですが、よいしょよいしょ、ほらやっぱり出てきた。ああ、箱が落ちた。よいしょ。ドコモも布団の上に乗りました。布団の上が好きやの。ふみふみしてる。かわいいの。そしてみーちゃんは外を眺めております。この公園も一応縄張りをパトロールしているっていう感じで見守っているみたいです。
では。